はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画でーす。よいしょ。今回紹介するのも、地ビール。九十九里オーシャンビール IPA です。いきなり注いじゃん。インディアペールエールか。これ苦いんだろうな、どうせな。IPA は大体苦いんだよ。苦すぎるのはあんまり得意じゃない。まあ、これも100円で買ったんでいいんですけど。地ビール。アルコール度数 5%。原材料が麦芽とホップ。容量が 330ml。ホップにシムコとネルソンソービンを、贅沢に使い、柑橘系の、豊かな香りというしっかりとした苦味を余韻、しっかりとした苦味を余韻までお楽しみいただけます。これは千葉県の会社のようです。合資会社、柑橘名城KBという会社。なんだこの会社。会社名すげえ。多分 IPA なんで。ここに書いてありますね。王冠に。なんて書いてある。柑橘？寒いって書いて、菊の花の菊って書いてある。柑橘ビールって書いてある。まあいい。それ乾杯。うわ！苦い！オーシャンビール。オーシャンビール。九十九里オーシャンビール。聞いたことない。千葉県の地ビールですから。あ、でも夏だからさ、ビアガーデンとか行きたかったね。今更だけどね。九十九里オーシャンビール。うわ、逃げ。うわ、逃げ。ものすごい苦い。リキュールとか焼酎とか日本酒も作ってるみたいです。うわ、逃げ。あれ？ IPA が書いてないんだけど。あれ？オーシャンビール。あれ？なんかサイトにはこの IPA が載ってない。ペールエールとバイテンとスタウトとピルスナーしかないんですけど。あれ？おかしいな。なんでだろう。なぜか IPA が売ってない。もう販売中止しちゃったのか。IPA。うー、逃げ。ネット価格だとこちらが370円と書いてありますね。うー、逃げ。相変わらず IPA は逃げーわ。ほんとに。ドイツの酵母と清酒造の地下水、そして日本のブラウマイスターが融合した渾身の地ビールと書いてあります。千葉県の会社。
うわぁ、にっげIPA はやっぱり、あの苦さが段違いに違うよね。インディアペールエール。ということで、ウィキペディアを見ます。インディアペールエールは中程度かそれよりもやや高いアルコール度数を持つエール。液色は銅のような明るい琥珀色。ホップの風味が強くて苦味がある。しばしば麦芽のフレーバーを伴う。IPA は、通常ペールエールのカテゴリーに入れられる。にっげえ、とにかく苦い。もうインディアペールエールはね、もう、苦すぎる。どうにもね、ちょっと苦すぎて、あんまり好きじゃないんだよね。まあ、あれですかね。まあ、インディアペールエールはまあ好きな人もいるとは思うんですけど、どうにもね、やっぱり苦すぎんだよな。なんか、薬のような苦味っていうか、苦味が強すぎて、もはやあの、粉薬かなんかの、を飲んでる感じになっちゃうんだよね。なんだろう、あのビアガーデンとか東京でやってないかな、東京つってももう遅いか、もう遅いか、さすがに。あ、でも9月からやってるやん。9月30日までやってる。まだあと1ヶ月猶予がある。ビアガーネ。へえ。手ぶらビアガーネって。でも、なんかな。3000円。ビアガーデン。あんまりビアガーデンって一人で行きたくねえんだよな。まあでも、もうあらかたもうビールは飲んだけど、でも外国のビールはやっぱり飲みたいっすよね。なんかビールの、あ、90種類以上のベルギービールって書いてある。飲み放題とかで飲みたいよね、ビール。指名ビールとか飲みたい。指名ビールのあの、あれ飲みたい。限定のやつ。あ、うまそうやな。
飲み放題、ベルギー樽生飲み放題メニュー。ベルギュークリーク、ヒューガルデン、指名ホワイト。指名ホワイト？あれ、指名ホワイトってなんだっけ？あれ、指名ホワイトってあれじゃない？超激レアなやつじゃなかったっけ？だよな。あれ違う、ブラックか。あれ指名ホワイトって、俺飲んだっけ？あれ？あ、激レアなやつなんだっけ？指名のやつ。指名ビールって、一番激レアなやつが指名ホワイトだったっけ？違うか。あれ？一番レアなやつ、指名ブラックとかだっけ？指名ビールってちょっと待って。あれ？俺ブルーは飲んだよな。でも指名ビールうまかったな。あ、指名ビールって一番激レアなやつってどれだっけ？ホワイトだっけ？ブラックか。トリプル、通称ホワイトやな。あ、これ飲んだわ。ブラックや。指名ブラックが激レアなやつか。それ以外俺全部飲んだよな。確かに。でもブルーはうまかったな。ということです。ビアガーデン。女性に嬉しいビアガーデン。いいなぁ。行きたいなぁ。でも一人で行くのきついぜ。ビアガーデン。これ何でもかんでもさ、なんかさ、大人女子のためのビアテラスですとかさ、なんか、やけに女を押してくるけど、なんなんこれ。マジで。料金お一人様4800円だって。飲み放題2時間込み。ああ、逃げ。なんでもかんでもあれやねんな。新宿。開催期間が9月30日まで。これ値段書いてないんだよな。ビアガーデンか。5000円か。非常に貧乏人の考えで申し訳ないんだけど、5000円だったら俺、普通に5000円分のビール買った方がいい気がするんだけど、気のせいですか。これが多分あれなんだろう。俺の家飲みの方がいい気がするんだけど。コク。あ、苦い、うん。とにかく苦い。香りは強い。おすすめは、まあでも、白ビール、いわゆるバイツェンよかはまだ、あれだけど、そんなにおすすめするほどではない。3153です。ご視聴ありがとうございました。